皆さんこんにちは、こいめろです。本日はパールと散歩にやってまいりました。いつもの散歩道ですが、今日はちょっと道を変えまして別の道を通っております。もう田んぼに稲は植えられましたよね。今月の連休の時にあちらこちらで稲を植えておりました。まあご覧のようにですね、田んぼ稲がだいぶ育っておりますね。このような、まあ私どもの住んでいるところ、まあ田舎といったら田舎なんですけれども、まあどちらかというと、まあ都会に近いような田舎ですね。すぐ近くには商業施設など大きなところがあります。こういった環境で、まあ私どもは住んでおります。パールものんびりとその中で育っているので、ゆっくりとまあ生活しておりますね。のんびりです。でもこういうとこでやっぱり都会の方にはまああまり、まあ郊外に出ないと見ることができないですよね。私どもはこういった風景普通に見られるので、まあ日常生活の一部という形ですね。いつもこうして、パールを引っ張って、散歩しております。でも最近ちょっと体調を崩しておりまして、まあ今は回復したのでありますが、一時期は体重が20キロギリギリぐらいのとこまで行ったんですよね。通常は26キロ7キロあたりまで行くんですけども、でもうガリガリでかわいそうだったんですけども、やっとまあお薬なんか飲んでて、まあ元気にやっとなりましたね。だいぶ肉もついてきて、まあしっかりした足取りです。もう一匹のチョコちゃん、アイリッシュセッターの方はもう年で15歳近くなるんですけれども、もう散歩はもう私やめました。そして庭の方で話しております。ですから今はまだ7歳のパールを連れて、まあ散歩ですね。といえばパールですね。パールを引っ張ってあちらこちらに、行っております。以前は遠くの方まで行っていたわけなんですけれども、最近は私もちょっと忙しいのであまり遠くの方まで引っ張っていけません。まあ犬でも7歳といえば、まあ人間でいうと中年あたりになるんですかね。40代ですよね。でも元気いっぱいです。まあ病気から回復して本当に元気が良くなりましたね。まあこういった田舎の環境ですので、まあ空気はいいんですよね。都会の犬と違って、まあそういう点はまだ恵まれているのかなと、私はそういうふうに思っております。この犬も犬屋さんから購入した時はもう4ヶ月ギリギリぐらいだったんですよね。通常は2ヶ月ちょっとぐらいで購入するんですけども、まあこの犬が欲しくて、そして、まあインターネットで購入したわけなんですけども、犬屋さんに頼んで、その時はもうすでに4ヶ月近かったので、その割には体重が3キロぐらいしかなかったのでちょっと細かったですね。それで犬用の粉ミルクを飲ませまして、一生懸命飲ませて、やっと標準よりちょっと大きいぐらいになりましたね。
この犬、あのワイマラーナ犬種はですね、言うんですけども、 JKC に、登録されている頭数としては非常に少ないんですよね。ただ私はこういったあの犬が好きで、以前から洋犬を飼っておりました。まあ洋犬は日本犬にないものをまた持ってますよね。まあ当然逆のことも言えますけど、日本犬は洋犬にないものを持っている。まあそんなことですよね。こういった形で本当に田舎なんですけれども、両サイド田んぼでですね、これが秋稲刈りをしまして、そうするとなんだか本当に広いなんかグラウンドみたいな感じになりますよね。またそれはそれでまた風情があっていいのかなという感じですよね。まあこんなとこですけれども、まあ幸せに暮らしていると思います。私はのんびりした生活ですね。まあ都会の方の犬と違って、こちらの方の田舎の方の犬はまあどの犬見てものんびりしてますよね。まあこういう緑に囲まれていい環境といえばいい環境ですよね。こういった犬も結構大型犬なので、まあ寿命がだいたい12歳とか3歳あたりですね。まあ長生きする犬はまあ15歳ぐらいまで生きるみたいですけれども、まあ残りの人生じゃないな、これ犬生ですね。まあゆっくりのんびりさせてあげようかなと、そういうふうに私は考えております。とても優しい犬で、ただ犬を見たら興奮しますね。やっぱりさすがに猟犬ですね。これドイツの方の原産なんですけれども、やはり狩猟犬ですので、他の犬を見るとやはり闘争心むき出しになりますね。だからそういった時はまあ気をつけてるんですけど、こういった田舎ですのであまり犬とすれ違うということも少ないので、まあのんびりしております。こういった風にですね、農業用水が流れておりまして、まあ田舎だからまあのんびりした感じですね。まあたまにはね、こういうのはのんびりしたところを皆さんに見ていただこうと思って今回動画にあげました。また動画にアップするので、よろしかったらまた見てください。それではまたお会いしましょう。